まあ、ここの映像はねちょっとシュールなのでカットで大丈夫です。カットでけど爪引っかかるとほんと傷なくから、あ、全然大丈夫です、すいません。はい、皆さんこんにちは、車の大事件カカカシノピーです。今回はねコメントでこのワックス使ってくださいってすごいたくさんコメントをいただいていたザイモールのワックス、こちらちょっと手に入れたので紹介したいなと思います。で、物がこれすごい高級そうなね袋に入っていて、中身がじゃーん、こんな感じ。ザイモールのチタニウムグレイズっていう商品になります。これもうアマゾンで、まあ、1万円近く8000円ぐらいするのかな、すごい高い高級ワックスで、ザイモールね、まあ、知ってる人もたくさんいると思います。もうほんと超高級ワックスで知られていて、まあ、一番ね上のものだと、まあ、ロイヤルグレイズになるのかな、まあ、150万ぐらいするカーワックスがあったりするんですよ。で、これは、まあ、その中でも下の方なんだけど、下の方で1万ぐらいする、高くない？高い。で、コメント欄でザイモール使ってくださいと言われていて、僕もやりたかったんだけど、まあ、どうもね手が出しにくい値段で、すごい困ってたわけですよ。いつかはやろうと思っていたんだけど、今回ねツイッターでサバゲー FF サル太郎さんっていう方にこちらご提供いただきました。ご提供いただきました。本当ありがとうございます。ありがとうございます。で、今回なんとかザイモールのね動画を撮れるということで、まあ、黒い車、まあ、ちょっとこんな車で申し訳ないんだけど、この車でね、まあ、艶とか撥水性能とか、その辺をちょっと見ていきたいと思います。そしたら今から実際に塗っていきたいと思うんですが、まず最初にやること、それはじゃん、爪切り、爪を切ります。まあ、なぜ爪を切るのかと、それは手塗りをするから。ワックスって専用のスポンジとかを使って塗るじゃん、けどザイモールって言ったら手塗りなんですよ。で、ちなみにね、なんで手塗りをするかっていう話なんだけど、ザイモールってカルナバローっていろんなワックスに使われてる、シワラッサーとかも使ってるんだけど、すごいいいカルナバローを使ったワックスで、まあ、グレードが上がれば上がるほどそのカルナバローの量が多くなる。で、大体ね普通に売られてるワックスに比べて5倍から10倍の量が入ってるみたい。で、一番上のロイヤルグレイズとかになると手で温めながら塗ってかないと溶けないっていうのがあって手塗りをするわけ。まあ、このねチタニウムグレイズだったら、まあ、手塗りまでしなくても普通にスポンジで塗っちゃって大丈夫なんだけど、やっぱザイモールを使ってるっていうね、まあそこのなんかなんて言うんだろう、高揚感っていうの、そこもねちょっと味わいたいと思って、ちょっと今からもう爪を切ります。で、まあ、手塗りだからさ爪を切るわけですよ。けど、まあ、どれぐらい爪を切るのか、まあ、正直ねもう深爪で血が出るぐらい今切りたい気持ちがあるぐらい爪ってねもう凶器なんですよ車に。けどやっぱね手塗りをどうしてもしたいんですよ。なので爪はとりあえずもう切ってきます。やる前に切る。まあ、洗車するんだったらね爪は極力少ない方がいいから、いつもはね手袋をしてるんだけど、今回は手袋なしでいくからね爪はもう削ぎ落とします。誰も爪切り見てたくないでしょ、俺の持ち方がこうの人とこうの人いるよね。僕はこっちです、どうでもいい話ね。あと爪切りでさ、この横がないやつ、古いやつ、あれ何なんだろうね、パチンってやった時こう横からスパンって飛んでくやつ、飛び散るじゃんっていうね、もうどうでもいいやつねこれも。で、爪はね一回ね全部切ってから捨てたい、こまめに捨てるんじゃなくてね、切り終えてから捨てる派、まあ、これもどうでもいい話ね。 OK、 もうそんな長くないからな。 OK、 切り終わった。そしたらねちょっとバリを取ってきます。これがね引っかかってね傷になると嫌なので、やばいやばい、切りすぎた、なんかちょっと痛いわ爪が。OK、 爪切り終了。はい、そしたら実際に開けていきたいと思います。で、これねサバゲーさん使ったって言ってるんだけど全然減ってないの、こんなあるんですよ、ほらまだ全然ある、もったいない、ありがとうございます、本当ありがとうございます。そしたらちょっと、まあ色はね青で、匂い
あ、甘い匂い、すごい。何の匂いだろう。うん、悪くない、僕は好きな匂い。うん、いいと思う。で、これを手につけていくんですよ。早速ちょっと手に取ってみようかな。ちょっと使ったことないからね、使い方合ってるのかちょっとよくわかりません。うわ、今ちょっと手についたんだけど結構硬い。こう押すとえぐれる。で、体温ですごい溶ける。うわ、すげえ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 。こんな感じで、これを手に塗り込みます。うわうわうわ、すげえすげえ柔らけ。で、ボディにつけていく。すごい、今ベットベト。これをボディに塗っていく。いやー、すげえ。あ、すげえ、結構伸びるわ。で、これね、多分ね、その日の気温とかによっても違うと思う。うわ、すげえ。あ、やばい、ここちょっと塗りすぎたな。ワックスはね、極力伸ばすっていうのが、まあ、理想なので、ちゃんとね、下地処理とか、あと砂とかを取んないと傷になる可能性あるので注意してください。わー、すげえすげえすげえ。あー、なるほどね。個人的にはね、スポンジで塗りたい。ほんと、こう一箇所にやっぱね、スポンジと一緒だね、ペッてやったところが一番濃くなるから、最初にこうつけた方がいいと思う。うわ、なんかね、若干罪悪感がある。こういうとこちょっと難しいんだ。あ、すごいすごいベッタベタ。こっちとかちょっと今明るくしたんだけど、ベッタベタでしょ。うわ、すごいすごい。あ、結構ね、大変だね、これって塗るのが大変で、ある程度大雑把でも拭き上げた時になんとかなるんじゃないのかなと僕は思ってます。うわ、すごいね。うわ、つらで、手はすごいもうベッタベタで、手の匂いもすごい、なんかよもぎみたいな匂いするね。気のせいかね、まあ、とりあえず手を洗ってこちら拭き上げていきたいなと思います。ちょっと今大変なことになってるんだけども、まあ今からちょっと拭き上げて、まあ、これがどんな感じになるのかちょっと見ていきたいと思います。で、まあ、塗り残しっていうか塗りムラみたいなのは若干あるんだけど、まあ、それはね、拭き上げの時にどうにかなると思う。わ、すげえ、あ、すげえ、マジすげえ。先に言っとくわ、拭き上げやすいで、ツヤすごい。何これ、これじゃないな、先使うの。あっちで先落とした方がいいかもしんないけど、まあ、けど、まあ十分だな、全然落とせるわ。うわー、ツヤツヤ、すげえ、マジでツヤは出てますよ、これ絶対。すげえ気持ちいい、楽しい。ワックスはね、ツヤがこうどんどん出てくのが目に見えてわかるっていうのが醍醐味だよね。やっぱテンションも違うよね。ザイモールやってやったで感が半端ない。人間って面白いよね。すごい。 OK、 どう、カメラで見てツヤツヤになったと思わない？わかんないよね、正直。すごい黒光りしてるけど違いがわからないっていう人のために、他の方法でちょっと成功しようかな。そしたらここでいいかな、この辺。ここにちょっとマスキングテープを貼ってちょっと違いを見ていこう。まあこんな感じで、マスキングをして、この真ん中だけにスタニウムグレイスザイモール、これ塗っていきます。ここだけ塗るの難しいな。全然柔らかい、すごい柔らかい。これが上に行けば行くほど硬くて、体温じゃないと温められないみたいですよね。なんか、まあ何回も言うけどスポンジでも OK けど、僕はザイモール感を味わいたい。ちょっと拭き上げていきます。はみ出ないようにね、拭き上げます。これ絶対違い出てるよ、ここだけでも分かるもん。で、触った感じもすごい、なんかね、ワックスってすべすべ感っていう、なんかサラサラっていう表現を結構することが僕多いんだけど、こっちはもうツルツル、一つね、層ができたような。あ、すごい、素晴らしい。ちょっと今触っちゃったから拭いて、でこの拭いた時もね、なんかね、ボディがね、新品のボディっていうのを、なんか硬いボディになったような感じがするんだよね。そしたらちょっとこの部分マスキング取っていきたいと思います。ツヤね、みたいな。うわ、全然ちげえ、マジでちげえ。あ、わかるね、すごいわかるね。え、この状態でもわかるじゃん、
カメラの中心をね境目にしてみました。こっちのシノピーはーい、でこっちはーい、あ全然違うわ。これでわかるかな。このカメラの中心から右側ここね施工してあるんだけど全然黒さが違くない？え、すごい、本当にすごい。あ、こんな違うの。ザイモール、ノーザイモール、ノーザイモール、ザイモールみたいな感じ。お、すごいね。なんかね、1枚フィルム貼ったような感じだね。はい、ちょっと上から見た映像です。アスファルトの感じ違くない？こことこっちの方、この三脚とかさ、こっからなんか色がくっきり変わってない？ここの範囲だけザイモール施工してあるんだけど、ここだけ黒いように見えない。え、だけどね、もう肉眼で見てもね、ほんとすごい黒々しい暗黒の黒さっていう。うわ、伝え方が下手やな。今日すげえわ、マジ本当に。はい、といった感じで施工の方終わりました。ザイモールチタニウムグレイツ、いやすごいね。ここから見てもね、もうあそこを施工したなっていうのが分かるレベル。動画で分かるかっていうのがねちょっと不安なんだけど、本当に素晴らしい艶で、こっから1日置いて明日ね、ちょっと撥水性能の方を見てみたいと思います。それではまた明日。はい、ということで本日2日目になります。昨日ねちょっと撮影しようと思ったんですが、まあ、ちょっといろいろ忙しくて撮影できなかったので、まあ、48時間後のザイモールチタニウムグレイツの撥水効果っていうのを見ていきたいと思います。あとちょっとねこの2日間で砂がボディについてるんですよ。そこも、まあ、水をかけた時に未施工のところと施工後のところ違いがあるのかっていうのもちょっと見ていきたいなと思います。そしたらまずね2日後のツヤ、ちょっとそれを見ていただこうかな。はい、ちょっとアップにしてみました。わかるかな、マスキングの跡があるんだけど、ここね、この四角い面、ここにザイモールのワックス施工してあります。で、こう正面から見た時も、まあ、肉眼で見ると違うね。やっぱ施工前の方が比べると深みがないっていうのかな、ちょっとしらっちゃけてるってわけではないんだけど、比べちゃうとやっぱ施工前の方が白っぽく見える。でこう上から見るとここだけねフィルムを貼ったような感じぐらいくっきり分かれています。で今ねちょっとカメラじゃ分かりづらいんだけど砂がねいっぱいついてるわけですよ。これをちょっと水をかけてみて施工前と施工後この砂の落ち具合を見て、あとまあ洗車をしてねちょっと撥水のところをちょっと見ていきたいなと思います。これで砂分かんじゃないかな。でまず最初ね水洗いみたいな感じでここにシャワーをかけてこの砂の落ち具合っていうのをちょっと見ていこうかな。そしたら行きます。はい、すごいねこれ、やばくない？あー違うかも。今ちょっと水が引いてってるんだけどどうだろう。うん、難しいね。やっぱね施工前の方が若干砂が残ってるような気がする。もうちょいかけてみて、撥水はもう全然違うね。うん、難しいね。まあ、正直ねそんな差はないかな、砂の落ち具合に関しては。どうかな、ちょっとね近くで見てもあんま差がわからない。両方とも落ちてるように僕は見えますけど、これがまた砂じゃなくてね花粉とかになるとちょっと粘着力が花粉にあるので、この落ち具合っていうのは変わってくると思う。砂ぐらいだったら変わんないね。撥水もすごいわ。まあ、そしたら軽くちょっと洗ってきます。水をかけて、この時、まあ、もっと強めのね水をかけるといいです。なんか謎の傷あるね。洗った感じここにね違いは特にないね。でもしかしたらこの1回の洗車で落ちる可能性もあるし、そこはちょっと見ていきたいところでもある。あ、全然こんな綺麗に差が出るっていうね、すごくないこれ。面白いね、こう見るとなんかぽっこり穴が開いてるような感じ、ね、すごいや。もう撥水は全然問題ない。じゃあ次2列目、2列目はね全面施工してあるので全体的な撥水っていうのをねちょっと見ていきたいと思います。あ、もう超撥水ですわ、素晴らしい。でちょっと一回洗っちゃいます、ちゃちゃっと。あ、すげえ滑りが、ほんとねガラスを1枚引いてるような感じ。
俺のボディだったこれっていうぐらいすごいツルツル、やば。洗い流していきます。で、性能は近くでね、まとまった水をかけても弾いていくので、まあワックスだからね、撥水っていうのは分かるんだけど、あ、すごいわ、綺麗綺麗、大満足。はい、といった感じで動画の方以上になります。今回はね、まあ、ザイモールのチタニウムグレイズっていう商品を使って、まあ、ツヤとあと撥水効果を見てみました。で、使ってみた感じ、まあ、手で塗る作業ね、これはやっぱね、ちょっとね、爪切んないと、まあ、リスクがちょっとあるんだけど、で、まあ、使ってる感、高揚感みたいのは正直生まれました。で、まあ、ツヤはね、本当に素晴らしい。もうしつこいんだけど、もう上からなんかね、ピタッてこうフィルムを貼ったようなツヤが、まあ、ここだけ出ているっていうのと、あと、まあ、撥水もね、ここだけもうプシャンプシャンプシャンと撥水する。まあ、もうちょっと擬音多いんだけど、もう素晴らしい、もう撥水性能も見せてくれました。ちょっとね、やっぱ値段が高いっていうのが、まあ、ネックなところなんだけど、考え方的には数千円の財布と例えば10万円とか数万円の財布、使い勝手はそんな変わらないけど、この高いブランドものの財布を使ってるっていうね、ここがね、また違うんだと思う。それがザイモールにはやっぱりある。一流のそのワックスメーカーとして厳選されたね、カルナバを使われたっていうだけあって、効果もツヤも撥水ももう存分に出ているので、まあちょっと高いけど買う価値はあるなと。まあ150万のね、ロイヤルグレイズを買うかどうか、そこになるとちょっと差が大きいんだけど、まあこれはまあ8000円ぐらいチタニウムグレイズだったら、まあ正直今のところありかなっていう感じなので、まあ皆さんね、ちょっとこの動画を見て気になった方、ぜひちょっと施工してみてください。本当ツヤとかもう素晴らしいので気に入ってくれると思う、ワックス好きの方だったら多分ね。まあそういう感じでちょっと動画の方これにて終了になりますが、動画面白いなと思った方はぜひチャンネル登録、あと高評価、先出ちゃった高評価お願いします。それではまた来週。